ました。今日はどうもアンコールありがとうございます。ありがとうございます、はい、スイーツの1周年をこんなたくさんの人に祝っていただいて本当に嬉しいです。どうもありがとうございます。ありがとうございます。はい、本当にこの曲で最後となってしまいますので、はい、皆さんはい、本当にこれが最後の曲なんですけど、はい、まあ、最後にもっともっと盛り上がって、はい、はい、楽しんで帰ってください。はい、はい、それでは聴いてください。 Blow into shining stars。秋へスイーツデビュー1周年おめでとう。駆け足のような1年だったね。ほんの1年前突然デビューすることが決まってそれだけでもびっくりなのに、私リーダーやねんなんて言ったあの笑顔、今でもはっきり覚えています。でもないし、まだ12歳だった秋が同じ年頃の女の子たちをきちんと引っ張っていくことができるのか、お父さんもお母さんもとても心配でした。でもこの1年でいろいろなことに挑戦したり、いろいろなことを学んで、秋は少し少女から女性になったような気がします。前までは思ったことをすぐにストレートに言って親から見てヒヤヒヤすることもしばしば、でも今は物事を落ち着いて考えるようにもなって、お母さんとはもはや大人の会話ができるようになったもんね。思えば小さい頃から歌手になることが夢だった秋が、今たくさんの人の前で元気よく歌っている姿、とってもかっこいいです。お父さんお母さんの自慢の娘です。何にでもに一生懸命に向かっていくのもいいですが、周りの皆さんに相談してこれからもメンバーのみんなとたくさんのファンの人たちに応援していただき、素敵な女性になってください。いつまでもいつまでも応援しています。秋へ父母。
熱狂しましたね。はい、まあ秋が、秋のお母さんとお父さんが書いてくれてるということで驚いたんですけど、みんな泣いちゃった、みんな泣いて、すごい歌がボロボロだったんですけど、すいません。はい、じゃあ今日の感想を一人ずつ言っていきたいと思います。じゃあ春菜から。はい、今日は本当にありがとうございます。この1年間スタッフさんやスイーツのみんなとファンの皆さんのいたおかげでやってきたと思っています。これからも応援よろしくお願いします。今日は最後までありがとうございました。これからも、私たちスイーツは、みんなで頑張っていくので、ファンの皆様もスタッフの皆様もこれからもよろしくお願いします。はい、今日は雨が降らなくてよかったと思います。はい、次のイベントも頑張ってパフォーマンスするので、ぜひ見に来てください。今日はどうもありがとうございました。はい、本当にたくさんのスタッフさんやファンの皆さんやお父さんもお母さんも応援してくれているので、この1年で学んだことを生かして次からも頑張っていきたいと思います。本当に今日はどうもありがとうございました。はい、いろんな方の応援があったからこそ、スイーツは今このステージに立てていると思います。今日は本当にありがとうございました。はい、本当にどうもありがとうございました。